はい、おはようございます。飯織秀夫です。それではですね、本日こちら禁断の心霊写真の方をプレイしていこうと思います。こちら全部で40問ですね。また5問ぐらいずつやっていきましょうか。いつもやってるね、未来人のゲームがちょっとね、さすがに続くときついなっていうところがあったので、本日ね、新しいね、心霊写真のソフトを、導入いたしました。それじゃあ早速やっていきましょう。ロッカールームの男、幽霊を探せ。探す系ですね。あ、探してパシャリするんですね。幽霊はどこにいるんだろうかと。これまたアハ系。あ、でもあれですね、メモリがないからアハではなさそうですね。幽霊いますか。僕もホームがダウンロードされました。どこだろう、わかんないですね。これかな。お、失敗。早速じゃあちょっとヒントの方を見ていきましょうか。足。あ、っていうとやっぱこれなんですかね。ちょっと気になってたんですけど、足なのかなと思ってたんですが。あ、これじゃない。え？それ以外で幽霊います？これまた難しいですね。足？いいですね。なんか、いつものね、いつもの、あの感じじゃないですからね。難しい、楽しい。どこだろう？足に幽霊。幽霊の足ってことですかね。幽霊の足がどこかにある。ん？あ、すごい、手当たり次第になっちゃう。足に幽霊がいる？全然わかんない。え？ちょっと手当たり次第。手当たり次第作戦に行きましょうか。びっくりした。あ、そういうこと。へえ。男性の右足を白い手が掴んでいる。おそらく不良の事故でこの世を去り夢を叶えられなかったスポーツ選手の例だろうか。なるほどね。なるほど。そういうゲームね。なるほど。これを、こういう風にやると、幽霊が映ってくるんですね。ほらほら、いた。ああ、これちょっと新しいかもしれない。昔だったね、心霊ゲームの、レイとかだよね。あったシステムですね。スマホを当てると幽霊が出てくるんですね。これだ。はい、正解。老女の霊が恐ろしい顔でこちらを見ている。この場所は交通事故の名所。交通事故に名所とかあるんですね。おそらくこの霊もここで命を絶たれた無念の女性のものだろうかとのことですね。手前の女性綺麗でしたね。教室の風景。いいですね。なんか、この、何もね、解説がないのがね、いいですね。手当たり次第、こういう風に、写真をやっていくと、どこかに何かが映るはずですと。痛い。これはちょっと怖くないな。これはちょっと怖くないですね。ちょっと雑ですね。窓にたくさんの赤い手形がついている。どうやらこの小学校では以前、
乱入した凶悪犯に子供たちが襲われ、多くの命を落としたということだ。それはあれですかね。この子供たちの霊なのか、この霊がいたから子供たちが襲われたのか、どっちなんでしょうかね。キッチンの夫婦、幽霊を探せ。これどういう仕組みなんですかね。あ、いるね。なんかいるね。これな、なんだ。よくわかんないけど、これのことですかね。ああ、例だ。壁の向こうからこちらを見ている女性がいる。おそらく、この男性に振られた元恋人の生き霊が、二人の幸せな結婚生活を覗きに来たのだろうか。まあ、実際ね、普通の霊よりも生き霊の方が怖いっていう話はありますからね。皆さんもね、気をつけた方がいいですね。夜のランニング。言い方がちょっとあれですね。ああ、でもいい写真ですね。なんか、ゲッティとかにありそうな写真ですね。はい。じゃあ早速見ていきましょうか。ああ、この男性にまとわりついてるのかと思ったんですけど、違いますね。あ、ここになんかいますね。なんだこれ。なんすかね、これ。はい、正解。男性の後ろをオーブのような発光体が飛行している。低級霊だと思われるが、赤いオーブは怒りの象徴。ここを走るのをやめた方がいい。浮遊霊だったらまあ大丈夫そうですけどね。オーブ。まあ、なんかオーブに見えないですね。ちょっと避けたんすかね、表現を。そんな感じがしますね。手術台に向かう医師。幽霊を探せ。これ5問目ですね。ああ、なるほどね。これちょっと面白いかもしれないですね。なんかいつものね、あからさまなね、未来人ばっかやってるとね、ちょっとね、こういうゲーム面白く感じちゃいますね。あ、いたね。いたいた。これこれ。スキャンに映っちゃいますね。はい、正解。背後のモニターに例のものと思われる顔が映っている。おそらくこの執刀医の手術ミスにより命を奪われた患者たちの怨念の集合体だろうか。まあね、手術ミスとかね、結構大変ですよね。なかなかね、人間だからね、100% っていうのはないですしね。まあそれがね、自分のね、当事者だったらね、どうなるのっていう議論はまあ往々にしてありますがね。あ、6問やっちゃいましたね。じゃあせっかくなんで10問やってきましょうか。初回なんでね。駅のホーム。ああ、いいですね。なんかこういうね、日常生活の中にねあるね、心霊がね一番怖くないですか。なんか心霊写真、心霊スポットで撮れる心霊写真よりも日常の中にあるね、幽霊の方がねリアルで怖いですよね。めっちゃ足映っとるやん。頭を抱えて座り込んでいるスーツの男性の例だ。経営していた会社の倒産を苦に、ここで自ら命を絶ったが、自爆霊となってしまったらしい。死んで楽になるならいいですけどね。死んで苦痛をね、ずっとね、引きずったままだとね、逆に嫌ですよね。永遠に解放されないわけですからね。皆さんね、気軽に命を落とすのはやめましょう。次8問目ですね。ステージ8、マンションの廊下。お、ちっちゃい。かわいい。なんかいるのかな？いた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 。あ、もっとかわいい。これはかわいい。これはね、かわいいね。動物霊ですね。ワンちゃんの霊だね。廊下の奥から子犬の霊がこちらを見つめていると。この犬は少年の家で飼っていた犬だったが、体が悪く最近亡くなってしまったということだ。犬の霊ね、動物霊とかね、人の霊より怖いって言いますよね。まあ、なんて言うんですかね。無邪気。まあ、子供の霊もね、怖いって言いますからね。何も考えない無邪気のね、っていうのはね、一番怖いっていうのをね、よく言いますよね。あー、でも犬飼いたいっすね。犬欲しいな。ステージ9、教会で犬の男。
教会で霊が取れるっていうのはちょっと嫌ですね。あ、いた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 。ステラおばさんみたいな人がいますね。ステラおばさんにちょっと似てるな。杖をついた老婆がこちらに手を振って微笑んでいる。老婆はこの男性の母親の霊。あ、母親の霊なんですね。自分の死をひどく悲しむ息子を励ましに来たのだろうか。なんかちょっと霊っぽくないですね。小綺麗な感じがします。はい、じゃあ本日ラストですね。公園の老夫婦。お、いいですね。なんかね、この年になってね。ちょっと喉がやばい。この年になってもね、ラブラブというか、お互いね、尊重し合えるね、家族っていいですよね。あ、いるね。はい、正解ですと。スーツ姿の、男の霊がこちらを見ている。男は老夫婦の息子。あ、息子だったんですね。事故で命を落としてしまったらしい。まさか二人を迎えに来たのだろうか。見守ってるんじゃないですかね。まあね、ちょっとね、私もこの年になるとね、親のありがたさっていうのをね、つくづく感じる年になりました。皆さんね、いつまでもあると思うな親とかねって言いますからね。親孝行できるうちにね、親孝行した方がいいと思います。なんかね、ちょっとね、いい話になっちゃいましたが、本日ね、以上で、こちらのゲーム、終了させていただきます。なんでね、今回ね、このゲームやったかというと、ちょっと最近、ちゃんとね、編集した動画の方をね、作っておりまして、そちらの方がね、間に合わなかったので簡単にできるゲーム実況させていただきました。年内はね、なんとなく毎日投稿途切らせたくないので、こちらのゲームやらせていただきました。これ以外ね、最近料理動画、お料理動画の方ね、力入れてますので、よし、もしよろしければ皆さん、見てくれるとありがたいです。それじゃあまた次の動画で会いましょう。じゃあねー。Thank you.